どちらも両極のエネルギーがお互いを生かし合い、生成と消滅を繰り返す。月と太陽、水と火、天国と地獄、そしてあなたと私。どちらも大切なエネルギーである。どちらも欠かせないもの。自分から流れるバイブレーションは相手に届き、相手のバイブレーションもまた同じく私も受け取る。その両極端に見えるエネルギーが実は一つなのかもしれない。今回の私たちのステージではそんなことをテーマに幕開けをいたします。エネルギーの交流で生まれる感情の源は心であり魂です。そして最も偉大な感情は愛。